自動ドアに映ってましたよ。いいえ、今日も姉さんのお見舞いですか？さあ、お花を買うんです。どうぞご自由に。あら、おはよう。君が来たら聞こうと思っていたことがあるのよ。昨日、私が病室に行くまでの間に何かあったの？ほら、鈴宮さん、顔が赤かったでしょ？あれからちょっと微熱が続いてね。まあいいわ。それより、熱心ね、毎日。私が人としてなんて言ったからかしら。若いうちに悩むのはいいことよ。男と女ってものに、これという正解はないからね。付き合った時の気持ち、付き合い方、そして期間、そんなものは、全く当てにならないから。まあせいぜい自分で傷を深くえぐることのないように。いくら医者でもその傷は治せないよ。さ、行こうか。
光月先生、いいところに。先生、ぜひお力を。はいはい、なるみくん、先に行っててくれる？何か仕組んでる？こっちの話、くれぐれも変なことしないように。先生。はいはい。ちょっと熱が出ちゃった。ねえ高雪くん、あのね、手をね、こうして。どうしたの？わからないの？
ゆきくん。私のこと避けてる？珍しいね、飛行船なんて。夢があって面白いよね、飛行船って。お邪魔しまーす。ああ、よかった。どうしたの？だって、お姉ちゃんとお兄ちゃんがイチャイチャしてたら入れないじゃない。焦ってる。うん。今ね、飛行船を見てたんだよ。え、どこどこ？あそこ。あれ？何が？あ、お姉ちゃん、
明日ね、お母さんが。もう？うん。探しています。そうです、星野さんです。そうですか。あ、それじゃあお願いしちゃいます。鈴宮さんの彼氏、どうも。あ、私の名前覚えてくれたんだ。え、なんで？
ふーん。で、彼氏探してくれたんだ、私のこと。彼氏いい人だね。見つかっちゃったらしゃあないよね。戻ろうっと。バイバイ。ああじゃなくて、ほら、バイバイ。何よ、そんなんじゃないわよ。あれよ、あれ。なんで1から10まで説明しないとわからないのよ。土下座で許してあげる。場所ではっちゃけるのは控えた方がよろしいのではないでしょうか。
どういうわけさ。アンデスト、ボコボコのケチョンケチョンにする話。あんたに決まってんでしょ。はあ、ケチョンケチョン回避成功。それで兄よ、こんなところに連れ出して。話です。崎山健三よって健さんよ。それくらいすぐに別れや。いかにも鉄道員でもやってそうな顔つきも健さんっぽいでしょ。さっきからずっと見てるのよ。じーっと熱い眼差しでさ。あたしを。それは微妙に違います。私たちを見てたんですよ。まあそうとも言うわ。あれ絶対にあっちの人ね。二人きりにならないように気をつけないと。そうです、時給を10円上げてあげるからとか言って関係を迫られるかもしれないです。変なことしたら国家の犬に突き出すわよ。アンデスト、えげつないこと考えてたくせに嘘つくなよ。なんで襲われる方が金を出すのさ。アンデスト、
はい、貸し一つ。おかしなことって兄さん。それだけ？ならさっさと離れてくれる？ヘタレ菌が感染すると嫌だから。けどね、店長が怪しいのは本当よ。お疲れ様です。何でしょうか。はい、何か。はい。そうですね。見てただけですが。はい、ただ見てただけです。それはなぜでしょうか。変態？変態。なるほど。変態。変態？
変態、初めての響きです。でも嬉しくはないです。もしかして何か誤解されていますか？私は何というか、そういう特殊な趣味のある人間ではありませんので。さすがに変態のままでは仕事と人間関係に支障をきたすので、お話ししておきましょう。実は私にも娘がいたものですから。何もなければ大空寺さんや玉野さんくらいの年頃になっていたはずです。それで少し気になってしまいましたね。いえ、構いません。いいんです。人生に一度くらいは変態もいいかもしれません。変態、やっぱ嫌ですね。あ、なるみくん。この話は他の人には言わないでおいてください。ははまあ恥ずかしい話ですから。ありがとうございます。それではお疲れ様でした。お疲れ様。ひどいな、高行のこと待ってたんじゃない？なんでって、待ってちゃいけない？だって仕事中でしょ。そうでもないよ。うん、ごめん。
高行き大好き。うん、バカ。せっかくだから飲み行こう。おごっちゃうからさ。何よ、晩ご飯とかいっつも買ってってあげてるでしょ。そんなことないよ、いつもこうじゃない。ひどいこと言うわね。ほら早く行こう。大丈夫だよ。全然飲んでないって。ほら、いつも通りカツレツもよくって。カツレツ、あれ、くるくるくる。気が連れてってくれるならどこでもいいよ。わかった。じゃあ、バイバイ。なにを。じゃあ行こう。
ほら、早く。ほら、行こう。ねえ、あそこ座ろう。あ、ちょっと冷たくて気持ちいい。周り、アベックばっかりだね。うわあ、あそこ見て見て。あれ？高木、緊張してるの？あ、してるんだ。かわいい。ねえ、高雪。キスして。
したの？どうすれば、高雪は嬉しい？お願い、教えて。高雪にもっと喜んでほしいの。それはその…いるから。知ってるからよ。
してるの。高雪を愛してるのよ。愛してるからよ。愛してるの。好きなの。高雪が好きなのよ。愛してるの。愛してるのよ。一緒にいたいのよ。ずっと一緒にいたいの。離れたくないの。好きなのよ。高雪を愛してるの。そのためなら私何でもする。どんなことでも。高雪がしろって言うならどんなことでもするわ。高雪、だからね、高雪のためなら私何でもやってあげる。何でも、どんなことでも。力いっぱい二度と離れられないくらい壊れちゃうくらい。茶化さないで。私本気なんだから。お願い。Thank you.
ねえ、高行。恥ずかしい。うん、もうバカ。